愛知県フィギュアスケート選手権大会にやってきました。未来のオリンピック選手の活躍見てきます。バンクーバーオリンピック出場の浅田真央選手や安藤美姫選手もこの大会の経験者。世界へと続く第一歩です。今回は男女合わせて243人がエントリーしています。会場にはバンクーバーで活躍する3選手への寄せ書きが。みんなの思いが込められた中に私も応援メッセージを書いてきました。愛知県からの熱い声援、大きな励みになるといいですね。フィギュア王国愛知の頂点を決める選手権女子のクラス、注目したのは初日のショートプログラムで首位に立った近藤里奈選手です。近藤選手は現在14歳、選手権女子出場者の中で最年少です。9番滑走者近藤里奈さん、グランプリ東海クラブ。大声援を受けて演技開始。ところが最初のジャンプで転倒してしまいます。次のジャンプも失敗。しかしここで諦めないのが近藤選手の強み。その後のジャンプ、ステップ、スピンなどほとんどの要素をミスのない手堅い演技でまとめ、ハイレベルなこのクラスで嬉しい初優勝を飾りました。リンクを降りて早速山田コーチにジャンプの指導を受ける近藤選手。失敗を次へのステップに。この積極的な姿勢が成長につながっているようです。この大会最年少での優勝、おめでとうございます。ありがとうございます。気持ちを切り替えなきゃ、次のジャンプもまた失敗してしまうと思ったので、ちゃんと切り替えて、大きく滑りました。大きくダイナミックに。自分的には楽しく滑れたと思います。大会終了後には長年選手として活躍してきた大島遥選手の引退セレモニーが行われました。厳しい勝負の世界でありながら、温かい思いやりにもあふれた愛知県選手権。フィギュア王国の素敵な一面がそこにありました。